はいどうも、くらくらチャンネルのけいすけです。お願いしまーす。はい。はい、今回はですね、裏ホグを練習しようということで、私けいすけですね、昔から裏ホグを使ったゴビーバー好きだったんですけれども、最近いろいろ戦術をちょっと手出しまして、空軍とかね、あとゴレ4のゴレホグとかいろいろやっていて、最近ちょっとですね、裏ホグのゴビーバー結構おろそかになっていたので、ちょっとマルチの方で練習してみました。そして今回はですね、せっかくなので裏ホグの解説やってみようかなと思います。これからタウンホール8の人コビーバーを使って、まあ、裏ホグの練習を始めるとか、まあ、タウンホール9でもやったことない人、やってみたいなっていう人がいましたら、ちょっと参考程度に、まあそんなうまくはないんですけれども、自分まあ本当参考程度にしていただければなと思います。今回やったのがクイヒのコビーバーですね。で、片面をクイヒーでどんどん削っていって、で、まあ、援軍をつって処理して、で、中央をゴビーバ部隊で破壊して、で、クイヒーとは反対側の、側面を裏ホグで破壊していくといった戦術でございます。今回ですね、援軍釣り切れてなくて、ウィザードが出てきましたね。でちょっと反省ですね。はい、そんな感じで、はい、援軍も処理して、中央をジャンプとヒールをかけて、バルキリーを保護していきます。そして、今出ましたね。一体ホグ。ここの、アーチャータワー、ジャンプかかってなくて、削れないかなと思ったらかかってましたね。これちょっと反省でございます。結構ね、本当ちょっと下手くそになりつつあるなと思います。そして、裏ホグのコツはやっぱり、ちゃんと防衛施設、ターゲットを取ってるかを見て、出すのがコツですね。はい、下の大砲やアーチャータワーもターゲットを取ってるのを見て、2体ずつ投入していきました。裏ホグ出す優先度としては、アーチャータワー、大砲、テスラなどの威力の高い単体攻撃、こちらをね、優先して、ホグライダー2体ずつ出していくのがいいのかなと思います。そしてその次あたりに、まあ、ウィザードタワーかなっていう感じですね。で、まあ、クロスボウ外側にできたら、まあ結構きついんですけれども、まあ、クロスボウに出したりとか、した方がいいのかなと思います。なので、まあ、優先的に出すのは先ほど言った大砲やアーチャータワーなどといった威力の高い単体攻撃、こちらに対して、ホグライダーを2体ずつ出していくといったのがいいと思います。そうですね、ちゃんとターゲットを取ったのをよく見て出すっていうのがポイントになってくるのかなと思います。そして、もう一つがどれだっけ、これかな、あ、こちらですね。こちらも、クイヒのゴビーバで攻めました。そうですね、パッとマルチで見たとき、マルチあんま好きじゃないんですよね。30秒しか考える時間がないので、あんまり好きじゃないんですけれども、まあ、対空砲がこちら側に寄ってるので、まあ、アーチャークイーンをこちら、9時側から出して12時、3時の方向に回していくといった形ですね。そういった感じで攻めてみています。はい、ホグライダーを出して援軍を釣っていきます。ここ、ギリギリの範囲で、釣れるんですよね。なので出したんですけども、援軍出てこなかったので、そのまま、ゴーレムを出して、ウィザードを並べてサイドカットをしていきます。ここ、もし対戦だったら、まあサイドカットの段階で、ここの大砲を壊していきたいんですけれども、まあちょっと早めに穴開けちゃったので、壊しきれないと。なので、6時側見てください。はい、ホグライダーを1体追加して、壊していきます。ちょっとターゲット外れてホグライダーすぐ死んじゃったんですけれども、ここ壊さないと後からちょっとバルキリーとかが横から撃たれてしまうので、ここはちょっと壊したいなという目的で1体追加して壊しました。そして、はい、バルキリーがどんどん中央の方に進軍していくんですけれども、ちょっと二手に分かれたのが予想外でした。ここ反省ですね。ですけれども、まあなんとかうまい具合にクロスボウやあと、テスラの部分とかもですね、壊してくれて、進軍の方を進めていきます。ほんといい感じだったのが、まあ、クイーンがこう回ってって、で、ゴビーバー部隊も、いい感じに中の方、クイーンと同じような動きで、時計回りで回ってってくれたのが、あ、なかなか面白い発見だなって思いましたね。普通は中央を突っ切るように、こう進軍していくんですけれども、こういう風に、中と外一緒に回すことによって、はい、どんどん壊していってくれて、ホグライダー2体ずつ投入して
ターゲットを頼みて、はい、壊してくれました。で、これはもう結構余裕な全開ですね。まあ、相手の援軍、アーチャークイーンがいなかったっていうのも大きいですね。ですけれども、ホグライダーが6体のウィザード1体余った状態で全開して、さらにヒーローも能力使っておりません。なので、まあ、なかなか余裕の全開だったなと思います。はい、そんな感じ。コツとしてはやっぱり、ちゃんとターゲットを取ったのを見て、ホグライダーを投入していくと。そして、全開することができたんですけれども、一応失敗リプレイ見ていきましょうか。こちらですね。外を回す予定のクイーンがまさかの中の方に入っていってしまったので、もう諦めてちょっとプラン、もう急いで、どうしようどうしようっていう感じで作り直して攻めました。はい。援軍出てきませんでしたね。そして、外回るかなと思ったアーチャークイーンが、テスラの方に引っ張られて、このまま内側の方に回っていきます。そしてサイドカットをして壁を開けて、はい、バルキリーを投入してバーバリアンキング投入いたしました。はい、でちょっとジャンプ打とうと思ったんですけども、施設ここ重なっているのでひょっとしたらもうジャンプに反応しないでもうこのまま終わっていくのかなと思って、ちょっとバルキリーとババキンちょっと回してみました。そしてジャンプを打って中の方に入れていくんですけれども、ちょっとここ反省だったのが、ここのアーチャータワーとかを壊したあたりでジャンプを打って中の方に入れていった方が良かったのかなっていう反省ですね。で、はい、2発目のヒーリングを打って、この後結構きつくなるんですよね、バルキリーとかババキンの体力が。ちょっともうちょっと我慢してよかったかなっていうのが反省ですね。はい、そしてジャンプ2発目を打って、で、はい、ターゲットを取らない裏ホグ見てみましょうか。そしたら、はい、ダメージを与えるんですけれども全然施設壊せないんですよね。全然施設、まあ、大砲とかアーチャータワーいろいろ壊してるんですけども、結構ね、やっぱり残るんですよ。ターゲット取り切れてないと。なので、やっぱりターゲットを取ってから、ブラホグ投入するべきだったなっていう反省ですね。はい、ホグライダーはもういません。で、施設もですね、大砲とかテスラとかアーチャータワー、残ってますね。さっき見せた2本のリプレイと比べて、全然、余裕でないことが分かります。自利品です。自利品なんですけれども、まあなんとか自分のヒーローレベル結構高かったっていうのもあってなんとか全開することはできるんですけれども、ひどいですねやっぱり。はい、バルキリーももう全然残ってないですね。あと1体しか残ってないですね。はい、そしてもう仕方なくバーバリアンキング能力発動してアーチャータワー壊してなんとかね全開することができました。いやー、ひどい、これはひどかったですね。はい、といった感じで、ケイスケの裏ホグの練習いかがでしたでしょうか。やっぱりですね、何回も言いますがターゲットを取ってから裏ホグって投入するべきなんですよね。なので、これからちょっとねマルチの方で何回か練習してちょっと勘の方取り戻したらいいなと思います。というわけで、以上、ケイスケのクラクラ実況局でした。それでは次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。